そっちに移動させて。休憩入ります。あー、ここで撮影してるんだ。あの部屋、検索と同じだ。すごい。三角見つけた。怒られるから返してきなよ。うまい。わ、兄ちゃん何それ、うまそう。ご自由にどうぞって書いてあった。俺ももらってこよう。本当だ。ムク君へでいいかな。はい、ありがとうございます。どういたしまして。これからも頑張ってください。俺もサイン書いてやろうか。頼んでないし。俺だって出演者だぞ。遊ぼう遊ぼう。遊ぶって言ってもこの辺は撮影スタジオくらいしかないんじゃないか。とりあえずビロードウェイに戻れば。海って言ってもまだ寒いから入れないな。まあ空いてていいけど。やりたいこと？あ、そうだな。簡単には壊れない城を作るか。うんうん、今のムクにぴったりの立派なやつ。俺、三角屋根の塔いっぱい作る。そういうことなら手伝ってやるか。しょうがないな。大広間からつながる螺旋階段とかどうかな。じゃ、俺は壁画の模様描いとく。俺は次どこ作ればいい。じゃあQちゃんはお城につながる回廊を作ってくれるかな。分かった。あー、天馬危ない。だだ、はあ、三角が崩れちゃった。なんで庭園の中に大量の三角があるんだよ。三角たくさんあった方が楽しいから。古墳か。
こんなにいらないだろう。難しいな。土台の岩はこんなもんでいいのか。うん、バッチリだよ。夏組の第6回公演、いい舞台だったな。王子、すげえかっこよかった。かっこよかった？本当？花の王子さんは秋組の俺らがやる公演とは違う。剣を取って戦ったりもしない。でも誰も傷つけずに優しさで人を助ける。人に笑われてもブレたりしねえ。かっこいいに決まってる。ありがとう。ジュウちゃんにそう言ってもらえると嬉しいよ。やったー、できたー。疲れた。すげえ、砂でできてるとは思えない。うん、本当にすごい。みんなのおかげだよ。なんてハッシュタグ入れよう。なんでもいいだろう。ハッシュタグ砂の城とかで。ゼロエーナだね。なんだと？えい！